豊橋市の芝浦の声ビーラブルマリンズヨガラジオケンティさあ皆さんこんばんは、豊橋バロッテ界4番ライトケンジです。加藤隆二です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ今月10月第5土曜日があるということで、豊橋バロッテ界 We Love Marines またまたやってきました。はい、結構聞いてくれてる人はいるらしくいるんですか？意外といるらしくみたいな。あ、そうなんです。ありがとうございます。豊橋といううちに全然関係のないロッテの番組やってるのはさすがに怖すぎるぞみたいなおっしゃる通りだと思います、はい、まあけどここからね発信していく千葉ロッテの番組、いやけど正直愛知県はなんかロッテのファンが多い印象やっぱありますね。そうですね、よく聞いてると、ね、結構応援が好きとかね、うん、そういう人結構いたりするので、うん、そこからね、結構入ってもらえれば、うん、野球はね、この辺ドラゴンズの人がやっぱ多いと思いますけど、うん、まあ、ドラゴンズはドラゴンズで地元を応援しつつ、うん、ア・リーグは千葉ロッテをね。ア・リーグは千葉ロッテ、応援してほしいなとは思っております。うん、はい、なので、野球興味ない方も、野球好きな方も、この番組を聞いて、ちょっとでもロッテ応援してくれればなと、はい、思います。本当に昔からロッテは人気がないみたいなね、影が薄いとか言われてますんで。はい、そうなんです。僕たちが盛り上げてね、はい、ちょっとでも、協力できればなと思ってやっていきたいなと思います。はい、お願いします。勝手に言ってますがね、うん、ファンがただ喋るだけの番組なんでね。そう、そうなんですよ。そう、はい、影響力は正直ほぼないんですね。はい。まあ、ということで今日も、今年多分最後の放送になるかなと思いますので、はい、まあ、今シーズンも終わったので、はい、今シーズン振り返りながら来シーズンに向けて、トークしていければなと思っております。はい、さあということでこの豊橋千葉ロッテ界入会したい方、誰でも参加 OK ですので、ぜひとも豊橋の方、豊川、田原、新城、ガムゴールの方、ぜひとも豊橋千葉ロッテ界に入会よろしくお願いします。お願いします。それではまず一曲、この4番ライトケンジーから、リクエスト千葉ロッテミュージック行きたいなと思います。中村翔吾登場曲なっております。ワンオクロックザラストタイム。さあお送りしております中村翔吾登場曲となってますワンオクロックザラストタイム、お送りしております。はい、はい、じゃあ早速今シーズン振り返っていきたいなと思いますけど、はい、じゃあまず加藤さんの振り返りということで、はい、加藤さんまず現地にどれぐらい行けましたかね。今シーズンは現地に12試合観戦に千葉に行きまして。あ、すごいっす。通算で5勝7敗だったんですけど、負け越 し, け越し、はい、いろいろと今日の放送のためにちょっといろいろ振り返ってみたら、はい、まあ、その公式戦で12回行ってるんですけど、その他に、まあ、オープン戦とか、はい、で、千葉に行ったり東京ドームに行ったりもしてたもんですから、うん、まあ、15試合ぐらいを見てるんですけど。オープン戦でも東京とかに行ってたんですか？行ってましたね。はい、名古屋ではなく、はい、まあ、それでも勝ち越し、その数を入れても勝ち越ししてないんですけど、まあ、でもね、それだけに勝った時の喜びはね、うん、ひとしおだったりするんです
はい、まあ、特に今年なんて佐々木朗希の完全試合も、あれはね、直接見てますからね。もうあれだけでもういいですもう。あの完全試合と、はい、あとはエチェバリア選手の、はい、あのスーパープレーを何回か見たんで、あれはねお金払っても見てもいいプレーだったなっていう、ね、エチェバリア選手はもう、はい、守備がもう本当にすごいですからね。そうなんです、守備はいいんです、うん、あとはね打ってもらえばいいんですけど、うん、たまにめちゃくちゃかっこよくホームラン打つんですけどね。そうなんです、うん、あの難しい打球の処理はすごいんですけど、うん、本当っす、真正面の、ね、打球をねショートゴロを、ね、うん、ちょっと送球エラーしたりとかっていうのよくあったんで、うん、あれだけ気をつけてもらえれば来年はいるんですかね、エチェバリア選手。そこはねどうなんですかね、うん、まるで情報はね、はい、最近千葉ロッテは入ってきてないのでね。そうなんです、うん、噂も何も流れてこないということで、まあ、あの日本シリーズ中はまあね、うん、あのちょっと控えて、シリーズが終わったら何か発表が、ね、あるかもしれませんですね、はい、まあ、日本シリーズでいうと今シーズンの日本シリーズヤクルトとオリックス、うん、めちゃくちゃ盛り上がってますよ ね、あの接戦が多くて、うん、毎試合もう本当に延長なのかみたいな、そういう際どい試合が多いなみたいな。そうですよね、うん、でもやっぱり今シーズンのこのヤクルトとオリックスのこの日本シリーズ見てても思うんですけど、うん、やっぱりね、日本人のエースピッチャーと日本人の4番バッターがいるところが強い。そうですね、うん、ヤクルトでいうと村上、うん、そしてエースが誰になるんですかね、小川くんなんですか、ヤクルトは。そうですね、うん、うん、まあ、日本シリーズ開幕投げてましたもんね。そうですよね、はい、でオリックスでいうと4番吉田正尚、そうでもピッチャーは沢村賞も取りました、2年連続、はい、山本由伸、ね、はい、いやこれは確かに強い共通点ではありますよね。うーん、あと4番の前後を固める強いバッターっていうのもこれ両チームそうじゃないですか。これそうそう、うん、ね、ヤクルトで言えばそのオスナとかが、うん、そのなんかすごく楽に打てるっていうんですね、村上の後が、うんうんうん、あんまりプレッシャーがなくこう楽に打てるんで、率が上がってくるというの本人もコメントしてたみたいなんで、うん、あ確かにそうだよなと。それをじゃあ我が千葉ロッテに当てはめるとどうだったんだと。あどうですかねっていう、まあ、佐々木朗希君が完全試合してからは、はい、俺はもうすごいぞと、ね、今シーズンのエース絶対的エースだぞと思って助けど、うん、まあ、想像よりはみたいな、まあ、活躍はしてくれてましたけど、あの4月10日の完全試合の時にはね、もうこれはいけるぞと、うん、次の試合だって8回までまた完全やってました、ね、ノーヒットだったんで、うんうん、まあ、これまたいけるかなと思ったら、こう日に日にこう佐々木朗希が投げる試合もね満員かなと思って、だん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 ね、こう空席が目立つようになり、そうですね、うん、ね、普通のピッチャーとは言いませんけど、うんうん、佐々木朗希でもお客呼べなくなってきちゃったねみたいな、うん、感じがね、シーズン終盤あったんですけどね、まあ、佐々木朗希君に関しては今シーズンが9勝とかでしたっけ。そう、2桁いかなかった、いかなかったですよね、ギリギリ。ただ正直もう 2,3 勝ぐらいはできた試合はあったのかなとは。あれはね、そう、バッターの方が活躍ね、打ってもらってれば、うん、もう 2,3 勝ね、いけてたはずなんですよね。ですよね、まあ、それこそ、うん、8回まで完全やってた時の試合とか、はい、それこそ打っていればまさかの2試合連続の完全試合の可能性もありましたからね。そう、まあね、タラレバ千葉ロッテの今シーズンのタラレバでいけばその佐々木朗希の投げた試合で打ってたらなっていうのと、あとは増田劇場がなければそう、ね、6つ7つ、ね、あと勝ち星いってたはずなんですよ、はい、そうすると、はい、もうね、千葉ロッテ3位以上になってるはずなんですよ。あ、すごいですね、うん、3位以上、まあ、2位の可能、まあ、今年のパリは接戦でしたからね。接戦だったんで、そのマスダ劇場がなかったとしたらまあ今日本シリーズだったのかもしれないっていう、はい、そうなんですよ、ね、マスダ劇場なかったらってね、マスダなんて言いますけどただもう前回の放送でも言ったんですけど、うん、マスダ投手は故障がなくてずっと投げ続けてる、うん、あの体はすごい、本当にすごい。だから来シーズンはもうマスダ投手またね元気で出てきてくれると思うんですけど、うん、そしたらもう6回7回ぐらいで頑張ってもらって、そうですね、なんか守護神、絶対的守護神の発掘をしていただき、はい、そうで、まあ、増田投手は、まあ、セットアッパーみたいな感じでね、オスナに残ってもらって、うん、そうですね、めちゃくちゃいい選手が途中加入してくれましたからね、はい、オスナ投手、ね、メジャーから来て、はい、まあ、本当にじゃあ来年もいることをまず期待するしかないですね。本当そうです、うん、
だからもう期待しかないです。そうそうそう。来シーズンは期待しかないんですよ。あとね、上見るだけですから。はい。まあ今シーズンはね、5位に終わりましたけどね。はい。うん。まあ本当に接戦で、うん、まあ1位から5位まで何があるかわからないっていう。いや、本当そうですよね。うん、まあ、それこそ楽天が一番そう思ってるんじゃないかなっていう。前半戦もぶっちぎりの1位だったのに。そう、首位だったのね。はい。けどまあ結局4位になっちゃったみたいな。はい。うん、まあ他球団のことはまあ、あんまりいいとして、まあね、ロッテは、はい、打って増田劇場がなければというね、そうなければね、結構な実際今シーズン3位だった西武ライオンズの勝ち数と、うん、千葉ロッテの勝ち数を比べても3勝か4勝ぐらいの差しかないので、うん、これね、そのもうちょっと千葉ロッテが勝ってる試合をものにしていれば本当にね、順位もっと上だったはずなんですよね、うん、はい、なので、まあこれで今シーズン終わりに井口監督が突然の退任発表して、はい、うん、で吉井監督の発表があって、はい、まあ、来シーズン向けて吉井監督っていうと結構敏腕って言われてますからね、投手とかのやりくりか、なんかね、報道とか最近出てきたの見ると結構こう熱くなるタイプの人だと、うんうん、いうのがね、目にするの、あ、そうなんだっていうのをね、うん、こうへーっていうニュースが最近よく見ますけどね、うん、ただそのね、二軍監督とか他のね、コーチ陣の発表がないので、うん、その辺はどうなのかなというのはちょっとね、心配なとこありますけどね。そうですね、はい、今交渉中なんですかね。やっぱ井口監督の退任発表もその当日急に決まったみたいな言ってますからね、うん、はい、うん、だからまあ球団スタッフもドタバタしてるのかもしれないみたいな、うん、だけど井口監督、まあ、吉井監督がダメとかそういうことではなくて、うん、井口監督でもね、やってもらってもいいとは思ったんですけどね、うん、正直僕も井口さん大好きなんで、やっぱ、うん、やっぱメジャーから日本に帰ってくるときに、はい、まずロッテを選んでくれたっていう、はい、うん、そして活躍してもらってね、とてもいい順位になってくれて、そして引退してすぐもそのまま監督で、うん、まあ、本当に2位とか3位とか A クラスに結構入ってくる。そう、うん、去年一昨年はね、2年連続2位でしたからね。あ、そうですよね、はい、うんうん、去年に関しては特に優勝できそうでしたからね。そうそうなんですよ。いろいろね、コロナの、ね、件とか、まあ、はい、9月の一番大事な時にありまして、そう、めちゃくちゃ離脱があったっていうことでね、はい、うん、ですけど、まあ、けどまあ吉井監督に期待していきながら、はい、そうですね、うん、背番号は21ということでね。なんで21なんですか ね、 あれね、空いてたからって言ってましたけどね。いや、そこは現役のピッチャーでいいんじゃないのっていう、ね、あの番号でしたけど、内達也の番号ですかね、確か元はそこから空いてたのかな。はい。けどまあ、それこそ井口監督みたいにいい選手があったら背番号を譲るって言ってたんで、はい、その井口魂を引き、一応継承してるんですかね。ですかね。でもとなると、うん、井口監督の時につけてた6番がどうなるのかな。誰になるんですか ね、 ね、山口浩輝くんとか意外といいんじゃないですか。今シーズン開花した16ホームラン、そうですよね、加藤さん激推し、そ、はい、うん、ずっと推してるんですけど、うん、まあ、その、ね、背番号6が誰になるかっていうのと、あと今シーズンから来シーズンに向けて背番号が変わりそうな選手は誰かっていうね、そういう話題もね、ちょいちょい、そうですね、うん、出ましたけど、っていうわけで比較的背番号変わるニュースあんまないですもんね。そう、うん、ただね、今大きい背番号を背負ってて活躍して来年もっとこうね、小さい番号になるっていうと、うん、うん、まあ、パッと言われて出てくるのはやっぱね、高部、あ、高部明人は、そうですね、38番今つけてますけど、はい、高部明人何番に合いますかね。うーん、何番かな。6番っていうのはなんかね、内野手のイメージがあるので、うん、20番台とかそういう系のあるんですかね、かっこいい番号。あ、24番とか空いてたりするのかな。うん、うん、なんか高部チャタニとか、あ、チャタニは67でしたっけね。はい、だからその辺がね、あの番号がこうもうちょっと小さくなるような、うん、気はしますけど。でも山口浩輝君は背番号51なんで、このまま似合ってるからこれでもいいのかなとは、はい、うん、あのね、個人的にはこれでいいような気もするけど、思いますよね、うん、意外と6番与えられそうな気がしんでもないですけど、ね、ああ、うん、うん、まあね、実際ファーストもやってるし、はい、うん、
まあ、期待していきながら。そうですね。はい。まあ、今シーズンの千葉ロッテは5位。はい。けど、ひょっとしたら3位とか2位だったのかなっていう、そんなシーズンでした。はい、そうです。はい。はい、さあ、ということで、ここで、加藤さんチョイスの千葉ロッテミュージックいきたいなと思いますけど。はい。はい。今シーズンちょっと、まあ、怪我で、一軍で投げることなかったんですけど、河村時人投手の登場曲で、ゴーゴーバニラのエマ。さあ、河村時人投手の入場曲になってます。ゴーゴーバニラズエマお送りしてます。はい。これ推しですか？新しい。そうですね。河村時人応援してたんですけど、今年今シーズンは怪我でちょっと一軍で投げれなかったんですけど、ね、こう長身で192センチ、うんうん。でね、上から投げ下ろすタイプなんですけど、ね、河村投手何が私好きかって。はい。表情をね出さないんですよ。こうガッツポーズとかしない。で抑えてもこう、ね、まあ、打たれてもなんですけど、うん、抑えてもひょうひょうとこう投げて、でポーカーフェイスで帰ってくる、うん、ここがねかっこいい、ね、いつ投げてました？あんま印象ないんですよね。ルーキーの時にね、うん、何回か投げて、あ、そうなんですか。年目に、はい、あ、本当だ。開幕一軍中継ぎとしてスタートしてるって書いてますね。で結局ね、長身で上から投げ下ろすタイプなんで、うん、結構ね、もうバッターから相手バッターからすると線じゃなくてこう点で捉えないといけないというのがすごい打ちづらいっていうことで、最初は先発よりも中継ぎとかワンポイントとかで、うん、井口監督が起用してて、うん、でも結構抑えるねと、うん、でじゃあ先発やってみるかいって言ってこう最初ね、うん、ね、リリーフだったのが先発に回って、うん、で何勝かしたんですね。はい、4勝1敗って書いてますね、うん、その当時でちょっと怪我で今シーズンはそうなんですよ、うん、で192だとやっぱロマンがありますからね。そう、なかなかね、これだけの長身で、ね、上から投げ下ろすピッチャーってなかなかいないので、大谷翔平もそれぐらいの身長ですからね。そうですね、192、3なんで、うんうん、めちゃくちゃ化ける可能性はあるし、うん、面白い経歴が大学2つの大学に一応入学してるっていう。そうです。一回大学入っ、東京の大学入ったんですけどね、彼北海道出身で、はい、東京の大学入ったんですけど、なんかねちょっといろいろあって中退されて、うん、もう一回地元の北海道の大学もう一回入り直して、うん、っていう、そのなんていうんです、不屈の闘志じゃないですけど、うん、そうっすね、この精神力はすごいな。山口浩輝くんもそうなんですけど、個人的に押す選手、なんかね、ちょっとなんかドラマがありますよね。そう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 、加藤さんが選ぶ選手って。そうなんですよ。現地でその試合をやってるそのプレーだけじゃなくて、その人の裏にあるこう、うん、人間模様とか、ね、そうですよね、背景をすごいこだわってますよね。そう、ストーリー性を見てしまうので。河村時人投手が、はい、おすすめということでね、はい、怪我がこう治ったのかな。そう、リハビリが良くなってきてね、うん、宮崎のフェニックスリーグとか今ねちょうどやってると思うんですけど、はい、ちょいちょい投げてるみたいですね、うん、じゃあ来シーズンめちゃくちゃ期待ですね。そうですね、はい、はい、まあ、本当に今シーズン期待した山口浩輝君は本当に大フィーバーして、もう加藤さんの元からこう巣立ったということで、巣立っちゃうのかい。みんなの、はい、山口浩輝。みんなの山口浩輝。それぐらい本当ロッテの顔になりつつありますね。そうですね。はい。でも本当来シーズンに向けていろいろとお話ししていきたいなと思いますけど、はい、今こうフェニックスリーグっていうワードも出ましたけど、はい、フェニックスリーグでいうと、これこそ毎回僕話してます、うん、ケンジブリッジ一番推してます平沢大河君、はい、
キャプテンとしてね。そうですね。はい。指名されて、頑張ってるらしいですが。はい。本当に平沢大河ももう、24歳とかかな。はい。もう本当にレギュラーを取らないとっていうことで。ねえ、だって、千葉ロッテといえば、千葉ロッテの内野といえば、もういつもショートがね、穴じゃないけど、はい、固定できなくて。はい、もう本当ここ数年。困ってるんですよ、ね、平沢くん。うん。もう元々ね、平沢大河くん、外野で起用されたりとか、ね、はい、してる時にも、ショートで勝負したいと、意気込んでたんでね。はい。頑張ってほしいです。そうですね。うん。まあ、それをついでにいきますと、やっぱ、はい、藤原くんもですね、はい、ドラフト1位として、はい、来シーズンは頑張ってほしいな。そうですね。うん。うん、もう、こう、女性ファンはもう十分獲得してるので、うん、あとはね、もうね、実績をね、そうですよ。そう、重ねてもらいたいなと。うん、ロッテのアパレルのモデルで、かっこよく写真撮ってるだけじゃダメですからね。あれはね、かっこいい。本当ね、男が見てもかっこいい。そうですよね。うん。うん。あとは実績伴えば、もう本当に最強な選手です。うん、そうですね。うん。うん、まあ、それこそ噂というかニュースでなってますけど、はい、吉井監督が藤原恭太を4番で使ってもいいかなみたいな。はい、これはね、そうニュース見ました。見ましたよね。あれはね、ちょっと個人的には二度見しちゃったんですけど、マジかと。期待は伝わって嬉しかったですけどね。うん、そうそうそう。期待はね、うん、うん、まあ、そういう期待はありかなと。もう本当に、うん、本当に4番っていうね。うん。うん、もうけど、ロッテっぽい4番なのかなと思っちゃうんですけど。ああ、そう言われればね、うん、つなぐ4番っていうのもね、かつてね、いましたし。それこそ記事読んだら吉井監督、そんなようなこと言ってましたもんね。うん、4番バッターは、下位の最初で一番最初に出てくる確率も高いっていう、はい、一番バッターの役割をする可能性もあるから、うん、4番を走れるような人も置いてみたいみたいな書いてましたからね。うん、それは1番、2番、3番が三者凡退で終わった時ですね。その想定をして。おいおいっていうね。大木の高部頑張れよと頑張ってますけどね、なかなか、はい、頑張ってますけどね、けど大木の選手に関してはもう37歳38歳になっちゃうんですか。この間誕生日で37とか8とかね、はい、ありますよね。本当にもう大木の頼みが毎年続いてますけど、もう大木の離れというか、うーん、そろそろその次のね後継者じゃないですけど、でそのね後継者というかね、こう続くところとして高部が今年出てきてくれて、はい、もう一人ね次の、はい、その次がまたね次もう一人二人ね出てきてほしいですよね。高部明と盗塁を取り、去年盗塁王だったかな、和田光志郎くん、そう和田光志郎くんとロッテは荻野も同じ数で盗塁王取って、そうですね、去年盗塁王盗塁の数がね少なくて、はい、確かに4人ぐらいね、めちゃくちゃいましたよねパ・リーグで。そうそうそう、まあ、試合数自体が少なかったんですけど、うん、東京オリンピックとかで開催がね中止の期間があって、結構ね去年の今頃ってまだシーズン中だったんですね。うん、うん、そうそうそう、もうね寒くて走れない、うん、うん、と思う。バランス崩しますからね、いつものルーティン。肉離れしちゃうからね、はい、うん、そう思うと、じゃあ荻野選手はまだまだ正直好きなんで頑張ってほしいですが、ね、未来の若手に外野を守ってもらいたいと思うと、はい、そうですね、どういう布陣でいきたいですか。まあ、センター高部明人ですか。そうですね、はい、そうするとライトとレフト、今シーズンの終盤でものレフトに藤原恭太が入って、うん、ライトに山口浩輝が入ったっていう時がね、はい、ちょいちょいあったんで、その3人を軸に、まあ、意表をついたパンチ力の岡ひろみとか、うん、岡ひろみ大好きなんです、うん、がね、うん、どっかで入ってきたり、うん、うん、あとはどうなのかな、マーティンとかね、うん、うん、鬼型はねもったいないなと思うんですけどね、はい、国に帰っちゃったんですけど、そうですね、まあ、しょうがないですけどね、うん、戻ってきてほしいなと思うんですけどね、うん、まあ、目指すはじゃあレフト藤原恭太、センター高部明人、はい、ライト山口浩輝、山口浩輝、まあ、この若手でねいけたら強くなりますから ね、この3人がレギュラーで決まれば10年とは言わないですけどね、うん、うん、結構安泰ですよね。安泰ですよ、うん、うん、さあじゃあ内野になりますと、はい、中村翔吾ですよ。
どうなるのかみたいな。今日のこの放送で一言もね、あの中村翔吾 の曲はかかったけど、あの名前出さなかったのは、あのね、FA 宣言をするかどうかと。そう、FA 持ってますからね、今年。FA の権利をね、持ったんで。はい、井口監督大好きなので、はい、井口監督が辞めた今、どうなっちゃうのか、うん。そう。でもね、本当ね、中村翔吾選手はね、千葉ロッテだからこそ輝けた選手だなと思うんですよね。うん。うん、まあ、本当に大切に扱われてますからね。そうなんですよ。あの中村翔吾選手、地元がね、はい、あの出身が兵庫県で、兵庫県、関西の方のチームがね、うん、あの魅力的なのかなと本人は思ってるのかもしれないですけど、いやけど、そうですね、まあ、この中村翔吾に関しては僕同い年なんですけど、はい、本当に同い年の選手がやっぱずっと残って頑張っててほしいなと。そうですね、2022年のシーズンの抱負が頂点をつかみますって言ってるんだよね。うん、うん、まだつかめてないので、そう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 、残ってないもん。そう出てくるとしたらつかんでからみたいな、うん、そういうことで中村翔吾がセカンドにまだいるとして、はい、ファースト、ショート、サードと、うん、それが良くなりますかね。サードは安田久則ね。そうですね、うん、頑張ってほしい。もう頑張ってもらわんといかんし、うんまあ、あの本当に頑張ってもらう選手はたくさんいますね。そうなんですよ。高校時代めちゃくちゃ有名だった名選手がいますからね。そうなんですよ。安田、藤岡、平沢。そうだから、それでショートにね、平沢くんが入ってもらって、入ってくれたら嬉しいっすね。そうしたらファーストが、今年はね、あのレアードが入ってみたり、うん、あのキャッチャーが松川光の時はあの佐藤俊也がファーストに入ってみたりとか、はい、ファーストはね、岡博美が入った時だったんで、うん、あの結構ね、器用な選手も多いチームだし、うん、うん、ファーストでも固定するレギュラーでファーストって言って誰になるんだろう。まあ、固定いないですよね。もう井上誠也も、うん、まあ井上誠也忘れてました。そうですね。まあ、けど上手いですけどね、うん、ファースト。うん、まあ、未来を考えてくるとやっぱ若手のファーストってやっぱいないですね。そうですよね。うん、ロッテでファーストって言ってね、個人的にはね、フーラー思い浮かばんもんで。しか、僕も止まってますね。そう。フーラー。まあ、井口監督もファーストやってましたね。そうそう、やってましたね。あのファースト好きでしたね、はい、僕は。そういう、井口監督的な存在欲しいな。ちょっと、居酒屋トークみたいになっちゃったんですけどね、ね、今日は。はい。まあ、内野はね、まあ、はい、本当に、藤岡、はい。藤岡もいましたね、普通に。藤岡も頑張りつく、うん、まあ、安田、中村翔吾、平沢大河、うん、でファーストはまあ流動的にみたいな、うまくやれればっていうね。そうですね、はい、でキャッチャーは松川幸君と佐藤俊也、はい、で頑張りながらそう、あの田村なんちゅう選手もいましたけどね、はい、あ、田村も FA どうなんですかね。そう、あのね、こう権利は取得したみたいなので、はい、どうなのかなと。ちょっと怪我というか、あの爆弾抱えてますんでね。うん、ネット上ではね、あの他のチームに移籍した方が、ね、出場するチャンスは増えるんじゃないのかという意見がちらほら見えてましたけど、ちょっと前の時代はそれこそ田村、そして吉田みたいな、そう、江村みたいなね、はい、江村で変わってましたけど、吉田優太に関しては戦力外になっちゃった。そうそうそう、うん、うん、ね、ロッテのイケメン5なんて、ね、はい、チヤホヤされてた時もありましたけど、うんうん、吉田はどこかの球団取ってほしいなと個人的に思っておりますの で、 そうです、ね、よろしくお願いします、取ってください。来シーズンに向けてね、あのやっぱ守備って考えていくと、やっぱ期待の星がたくさんいるので。そうなんですよ、うんうん、これをじゃあ、あと本当に吉井監督が、そして新しいチームスタッフが、うん、どのように成長させていくかが見どころかなと。そうですね、うん、なってますんで、はい、はい、そしてピッチャーのコーチでいくと、ジョニー黒木がロッテに帰ってきますので。いやいや本当ですよね、うん、あの現役を引退して以来のロッテのユニフォームらしいですね、はい、そうそうそう、うん、もうジョニー黒木が帰ってくるより早くジョニー黒木の娘の方がチーム入りしましたからね、うん、今年。そうそうそう、そうですね、チアで、はい、うん、親子共演、共演も楽しみに、うん、はい、したいなと思います。さあ、ということで、まあ、夢を語ってるとあっという間の時間が過ぎていきますので、これで今年最後ということですね。はい、
まあ、次あるとしたら12月31日が第5土曜日。次あるんですかね、そもそも。いや、わかんないですね。編成がどうなのかわかんないですけど、あるとしたら、はい、まあ、明けましておめでとうございますから始まるっていう。はい、なので今日が最後ですね。今年最後と。はい、今年最後。はい、まあ、日本シリーズが終わった瞬間か、まだ続いてるか、わかりませんが、はい、もうこの番組は良いお年をで。本当ですね、良いお年をです。どこよりも早い良いお年をね、今日は締めくくっていきたいなと思います。、はい、今日ここまでのお相手は4番ライトケンジとピッチャー加藤隆二でした。皆さん良いお年を。良いお年を。